お客さんに向けてアナウンスがあったし、そろそろだと思う。時間になったらスタッフさんが呼びに来てくれるって言ってたけど。いちか、どうしたの？あ、ちょっと緊張するなって思って。ライブの MC と同じだって思ってたけど、やっぱり、こういうスタジオだと雰囲気が違うっていうか。そっか。いちかちゃん、自己紹介も一番最初だもんね。大丈夫でしょ。練習でもしっかりできてたんだし。それに、何かあったら、編集で何とかしてくれるって、進藤さんも言ってたしね。うん。そうだよね。まもなく本番です。レオニードさんはこちらでスタンバイお願いします。わかりました。それじゃあ、セット裏に行こうか。うん。カメラ回していきます。本番10秒前。9、8、7。さて、今夜も始まりましたウェイビングボックス。司会の早瀬です。今回のテーマは音楽好きが選ぶ今注目のバンドということで、こちらの方々に来ていただいています。アイオライト、そしてレオニードの皆さんです。早瀬さん、今回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。こちらこそ。皆さん順番に座っていってくださいね。私の席は。あ、いちかちゃん、そっちは。私たちの席かも。ごめんなさい。すぐ移動します。いちか、落ち着いて。焦らなくていいから。ほんと、レオニードはテレビ初出演ってこともあるし、ちょっと緊張気味かな。すみません。最初からミスしちゃって。恥ずかしいな。大丈夫だよ。こんなのミスのうちに入らないから。そうだよ、いちかちゃん。それに、私は今ので緊張がほぐれたな。ありがとう。いいですね。今のやりとりからもレオニードの仲の良さが伝わってくるな。幼なじみで結成されたバンドということで、今日はそのあたりのことも深掘りできればと思います。私たちは高校時代からの腐れ縁って感じですね。ある日突然すみれがバンドやろうって言い出して、あれはびっくりしたな。ギター経験あったまどかはともかく、私と四季は楽器に触ったことなんてなかったですから。そうだったんですね。あの時はまさかこんなに長く一緒にいるとは思ってなかったな。そうだね。しかも未だにバンドを続けてるなんてさ。腐れ縁と言いつつ嬉しそうじゃないですか。嬉しいですよ。この4人で音楽やるのやっぱり好きですから。今の絶対オンエアしてくださいね。四季がこういうこと言うのめちゃくちゃレアなので。本当に仲がいいんだね。そうだね。じゃあ次はレオニード。オープニングでも触れたけど、4人は幼なじみなんですよね。はい。初めてみんなで演奏したのはいっちゃんが。いっちゃんって呼んじゃった。ほら、やっぱり間違えた。なにどうしたの？
本番では大人っぽく名字で呼び合おうって言って張り切ってたんです。家でも練習してたのに。クールキャラで行きたい気持ちわかるでも、なんていうか、もう手遅れだよね。だよね。こうなったらもう普通に行きます。バンドを始めたきっかけなんですけど、最初はいっちゃんがみくちゃんの曲を演奏したいって言ったのが始まりだったんです。みくって初音ミクのこと？はい。初めてミクの曲を聴いたとき、すごくかっこいいなって感動して、自分たちでも演奏してみたいなって思ったんです。初めて合わせた時はボロボロだったよね。そうだね。途中でどこを演奏してるかわからなくなっちゃったりして。確かにそうだね。でも、みんなで演奏するのって、こんなに楽しいんだってドキドキしたことは、今でもはっきり覚えてます。じゃあその時からずっと4人でバンドをしてるってことですか？いえ、ずっとというわけじゃないんです。中学で一度バラバラになってしまった時期もありましたから。そうだったんだ。でも高校生になってまたみんなでバンドをやろうっていちかとさきが声をかけてくれたんです。その時にもいろいろあったんですけど、再結成する時にすごく助けてくれた人たちもいて、その人たちのおかげでまたこうして4人でいられるようになりました。そんなドラマがあったんですね。レオニードというと順風満帆なイメージがあるので意外だったな。今の話だともしかして最初は特にプロを目指してたわけじゃなかった？そうですね。プロになりたいというのはもともと私一人の夢でした。再結成した時はただ4人でいたいっていう気持ちだけだったんです。一緒に練習してライブハウスで演奏させてもらって、そういうのだけですっごく楽しかったから。わかるな。一緒に音を鳴らすだけで楽しい瞬間って本当に幸せだよね。じゃあ全員でプロを目指そうとしたのには何かきっかけがあったってことですね。はい。しほちゃんがプロを目指す上でレオニードを離れるかもしれないタイミングがあったんです。それってレオニード以外のバンドでプロになるってこと？はい、そういう話が来ていたので。すごく悩みました。私たちは、プロになるってことが、まだ想像できてなくて。このまま、志保を送り出した方がいいのかなとか、もし離れても、たまに4人で集まって演奏できたら、とか、いろいろ考えて。だけど、やっぱり私たちは、志保と一緒に、誰かの心に響く演奏がしたい。そう思ったから、4人でプロを目指すことに決めました。なるほど。そういった葛藤を乗り越えてきたからこそ今があるんですね。ところで日野森さんはずっとプロを目指していたということですが、ベースを始めたのは小学生の時だったんですよね。よければきっかけを教えてもらってもいいですか？私の父がミュージシャンで、よくライブハウスに連れて行ってくれたんです。アイオライトのライブも見に行ったことがあって、その時メンバーの皆さんと会わせてもらったことがありました。じゃあアイオライトの皆さんと日野森さんはお知り合いなんですね。そうなんです。だから今回共演者がレオニードって聞いた時はみんなすごく驚いてて。
今もあの日のことはよく覚えてます。ライブでの皆さんの熱い演奏も、すみれさんにベースを教えてもらったことも。私がベースを始めたのは、あの日、すみれさんに教えてもらったからなんです。改めて言われると嬉しいな。ベースを教えた側と教わった側がプロになって再会。これは熱いですよね。実は今日はそんなお二人にぴったりのコーナーを用意しています。久野すみれさん、そして日野森志保さん、ベースを通じて出会った二人にこの場でベースバトルをしていただきます。ではここで一旦ステージ転換に入ります。皆さんしばらくお待ちください。すみれさん、今日はよろしくお願いします。こちらこそ。でも、まだちょっと不思議な感じがするな。出会った時のしほちゃんって、こんなに小さかったから。さすがに手のひらサイズじゃないですよ。私は、すみれさんがベースの楽しさを教えてくれたあの日から、ずっとベースと向き合ってきました。だから、今日はその全部を乗せて、すみれさんにぶつけます。しほちゃん。うん。楽しみにしてるよ。お待たせしました。スタンバイ完了です。時間だ。それじゃ、行こうかしほちゃん。はい。